僕はやっぱ絵が好きなんですね。絵を描いたりなんか物作ったりとかそういう子供でした。見ている方がそれを見て、あ、何か解放されるとか楽しい気持ちになったり明るい気持ちになったり、この人のための一枚っていうのを描きたいなと思ってるんですけど、賑やかなアートシーンを作ってみたい。でそれが僕の役割。こんにちは、洋画家の丸山つのと申します。アクリル絵の具っていう絵の具でいろんな絵を描いてます。アーティストになろうっていうのは僕が、2012年からずっとやってきたユニットの一つの形式なんです。で、3年に一遍ずつ名前とメンバーを変えて、で今回が、4回目のユニットになります。僕がこのアーティストになろうでやりたいことっていうのは、これはもう昔から前からのユニットでも共通してるんですけれども、スポットを当ててみたい、その時のその、流行りの作家で、それ以外にもいっぱいいい作家がいるんです。でそういう作家にこう僕の独断と偏見なんですけども、スポットをこう当てていきたい。それでその、賑やかなアートシーンを作っていきたい。でそれが僕のそのやりたいことですね。子供の頃はどんな子供だったんですかね。子供の頃は、ピアノをやったりとか合唱団に行ったりとか、音楽好きでしたね。であとは部活で演劇部でやったりとか、結構そういう人前で何かしらをパフォーマンスするみたいなことが好きだったかなっていうのがあります。やっぱり今まで私が好きだった音楽だの演劇だのっていう身体を使ったものっていう風な表現を、体の動きとかそういうものを合わせたものをちょっと今絵の中でチャレンジしてまして、だいぶ昔よりそういう動きみたいなものが大きくなってきたような気がします。でなんとなくそういう自分のテンションが上がるような感じで描いているので、見ている方がそれを見て、あ、何か解放されるとか楽しい気持ちになったり明るい気持ちになったりっていう、そういう作品が描いていければなと思っています。もしアーティストになってなかったら今何になってたんですかね。やっぱり動物がすごい好きだったので、多分獣医を目指してたんじゃないかなと思うんですけど、それも町の獣医さんじゃなくて、多分なんか野生動物とか の海外とか行って、そういう保護活動とかやりたかったなって今でも思ってます。オーダーを受けてみたくて、でこの人のための一枚っていうのを描きたいなと思ってるんですけど、なんか話してたりそこの飾る場とかを見たりして、この人にこういう色でもっとこういう感じのものがここにあったらいいなっていうようなのを、その人のためだけに描くっていうのがちょっと今やってみたいなと思ってます。制作以外で何か今こうハマってるっていう何かことありますかね。今まだ子供が手がかかる年齢なので、制作以外は結構家事育児でいっぱいいっぱいなんですけど、何か合間にちょっと漫画読んだりとかして息抜きみたいな感じぐらいですかね。絵を描いたりなんか物作ったりとか、そういう子供でした。人物画を結構メインで描いてるんですけど、もう人物はいっぱい
描きたいのが結構頭の中にあるんですが、それ以外では植物とか動物とかそういうのにも挑戦していきたいなと思ってます。水島敦さんっていう若い、芸大出たばっかりな作家の人を今回誘ったんです。恐竜をね描くんです。恐竜をね日本画の本当にもう正式な技法でですねしっかっちり描くんです。最初見た時はもう衝撃を受けたんです。松井幸吉さんっていうその作家を初めて見た時はなぜか心に引っかかったんだけどなんで今どきこんな絵描くのかなって分からなかったんです。彼はね京都の夜景を描くんですね。ですごくそのなんていうかな彼の出身大学というか京都大学でそれと京都の夜景っていうのは実は大正昭和平成すごくその歴史と町とマッチングしてるんです。でそこら辺がすごくリアリティを感じて松本良平さんっていうのはすでにその日動画廊でももう人気作家には実はなってるんですけれども常に絵が変化してるんです。リンパの絵を猫が描いてたりである時は母子みたいなちょっとこう、なんか、ね、楽しいんだけどちょっとこう含みがあるような僕はやっぱり絵が好きなんですね。僕が声かけたアーティストが、いい作品描いてでそれをもう見てみたいとそういうそのそれが僕のその、期待していることですかね。